こんにちは、あやのです。あやのの日本語ポッドキャストへようこそ。皆さんお元気ですか？今日のトークテーマは日本の交通です。今日は3月です。マドリードは暖かいです。春ですね。外を歩くと気持ちがいいです。最近よく外を歩いています。マドリードの街を歩きます。で、歩いていると、車がたくさん走ってますよね。バスも走っています。自転車も走っています。実はね、日本とスペインでは交通がとても違います。例えば、スペインでは車は右側を走ります。ですが、日本は反対です。日本では車は左側を走ります。これを左側通行と言います。左側通行。これは車が道の左を走ることです。他にも違うことがたくさんあります。ふと日本との違いを皆さんに言いたいなぁと思いました。そこで今日のトークテーマは日本の交通です。今日は6つ話します。交通ルール、マナー、バスと電車の乗り方、タクシー、車、自転車の話です。日本で生活するために大事なことがたくさんあります。文化の違いも話します。ぜひ最後まで聞いてください。ちなみに、この動画は字幕は30言語あります。英語、韓国語、中国語、たくさんあります。翻訳スクリプトの PDF はパトレオンで配布しています。概要欄からどうぞ。はい。最初は交通ルールの話です。皆さんの国では車は右と左、どちらを走りますか？右ですか？左ですか？多くの国は右側通行です。ですが、日本は左側通行です。ですね、私はスペインに来たとき、道を渡るのが怖かったです。本当にドキドキしました。なぜかというと、見る方向が反対なんです。日本では道を渡る前に、まず右を見ます。ですが、スペインでは左を見ます。反対です。私は何度も間違えました。正直、危なかったです。今は慣れましたけどね。皆さんも日本に行くとき気をつけてくださいね。道を渡る前にまず右を見てください。で、もう一つ面白い話があります。日本の信号の話です。信号は赤、黄、青の3つです。日本では青信号と言います。ですが、よく見てください。
青ではありません。ライトは緑色ですよね。びっくりしましたか？緑色なのに、日本語では青と言います。なぜかというと、昔の日本語では、色の名前は4つだけでした。赤、青、黒、白、この4つです。緑はありませんでした。緑は青のグループに入っていました。なので今も青信号と言います。面白いですよね。他にもあります。例えば、緑色のリンゴ。青リンゴと言います。緑なのに青リンゴ。ねえ、日本語は不思議ですね。はい、次は乗り物の中のマナーについてです。日本の電車やバスには大事なルールがあります。皆さん、電車やバスの中で電話をしますか？日本では電車やバスの中で電話をしてはいけません。大きな声で話すのも NG です。なので、電車の中はとても静かです。本当に静かです。シーンとしています。スペインの電車はとても賑やかです。みんな話しています。電話もしています。たまに歌を歌っている人もいます。ですが、日本は反対です。日本の電車に乗るとみんなスマートフォンを見ています。それか寝ています。本当に静かです。図書館と同じです。で、もう一つ大切なマナーがあります。電車のドアが開いたとき、どうしますか？すぐに乗りますか？待ちますか？日本では降りる人が先です。まず降りる人を待ちます。降りる人が出てから乗ります。これは大事なルールです。次は食べ物の話をしましょう。ここが面白いポイントです。電車やバスの中で食べ物を食べるのは基本的に NG です。電車やバスの中で食べてはいけません。ですが、新幹線は OK です。不思議ですよね。なぜかというと、新幹線は長い時間乗ります。2時間、3時間。なので、ご飯を食べてもいいです。ここで駅弁の話をしたいです。駅弁、わかりますか？駅で売っているお弁当のことです。もうね、これが最高です。蓋を開けるとご飯のいい匂いがします。ほかほかです。暖かくていい匂いです。その町で有名な美味しい食べ物が入っています。私は北海道の駅弁が大好きです。お魚がたくさん入っています。ですが、一つ注意があります。マクドナルドなど、匂いが強い食べ物は NG です。新幹線でもマナーです。
駅弁は OK。マクドナルドは NG。覚えてくださいね。あと、電車やバスには優先席があります。優先席、わかりますか？お年寄りや体が不自由な人のための席です。できるだけ開けておきましょう。はい、次はバスと電車の乗り方についてです。皆さん、日本のバスに乗ったことはありますか？日本のバスはちょっと特別です。まず、路線バスの話をしましょう。路線バス、わかりますか？街の中を走っている普通のバスのことです。日本の路線バスは真ん中のドアから乗ります。真ん中です。前からではありません。皆さんの国はどうですか？前から乗りますか？真ん中から乗りますか？実は、スペインは完全に逆です。スペインでは前のドアから乗ります。で、先にお金を払います。降りるときは真ん中のドアから出ます。日本と正反対です。私はスペインに来たとき、バスの乗り方がわかりませんでした。もう、おろおろしました。おろおろ。これは、どうしよう、どうしようと焦ることです。どこから乗るの？お金はいつ払うの？わからなくて本当に大変でした。なので、日本のバスの乗り方を説明しますね。まず、真ん中のドアから乗ります。入り口に小さい機械があります。そこから整理券を取ります。整理券は小さい紙です。これはどこから乗ったかを証明するものです。なくさないでくださいね。で、降りるときは前のドアに行きます。運転手さんの横にお金を入れる箱があります。そこに整理券とお金を入れます。ですね、ここで一つ注意があります。お釣りが出ないバスもあります。なので、小さいお金を準備してください。100円玉や10円玉のコインです。1000円札しかないとき、バスの中で両替もできます。ですが、先にしておくのがいいです。後ろに人が待っていますからね。コンビニのお買い物と同じです。レジで大きいお金を出すと時間がかかります。で、電車の話も少しだけしますね。電車に乗るときは駅で切符を買います。券売機で買います。で、改札機に切符を入れます。改札機、わかりますか？駅の入り口にあるゲートのことです。ですが正直、切符は面倒です。毎回買うのは大変です。お金の準備をするのも大変です。なので、IC カードがおすすめです。ピッとタッチするだけです。バスも電車も使えます。本当に便利です。日本に行くとき、まず
IC カードを作ってくださいね。わからないときは、緑の窓口に行ってください。緑の窓口は駅にあるカウンターです。スタッフが助けてくれます。はい、次はタクシーの話です。皆さん、日本のタクシーに乗ったことはありますか？日本のタクシーにはびっくりすることがあります。それはドアです。日本のタクシーはドアが自動で開きます。自動です。自分では開けません。運転手さんがボタンを押してドアを開けます。静かにゆっくり開きます。皆さんの国のタクシーはどうですか？自分でドアを開けますか？それとも自動ですか？私はスペインでたまにタクシーに乗ります。スペインでは自分でドアを開けます。なので、日本に帰ったとき、つい自分でドアを開けてしまいました。運転手さんが、開けなくて大丈夫です。と言いました。ちょっと恥ずかしかったです。日本では運転手さんが開けてくれます。ドアを自分で開けないでください。待っててください。スーッと開きます。覚えておいてくださいね。で、タクシーの乗り方を話しましょう。タクシーは駅や空港のタクシー乗り場にいます。タクシー乗り場。これはタクシーが待っている場所です。タクシーが列になっています。先頭のタクシーに近づくとドアが開きます。乗ったら行きたい場所を運転手さんに伝えます。でも、ここで注意です。日本のタクシーはとても高いです。世界でもとても高いと言われています。例えば、20分乗ると2000円から3000円です。ラーメンが3杯から4杯食べられる値段ですね。高いですよね。なので、日本人もタクシーはあまり使いません。電車やバスを使います。ですが、夜遅い時や荷物が多い時はタクシーが便利です。あとは雨が降っている時も便利ですよね。あと最近はスマートフォンのアプリでタクシーを呼ぶことができます。とても便利です。はい、次は車の話です。皆さん、車を持っていますか？日本では住んでいる場所で車の使い方がとても違います。東京や大阪などの大きい都市では車を持たない人が多いです。なぜかというと、電車やバスでどこでも行けるからです。駅がたくさんあります。バスもたくさん走っています。なので、車がなくても大丈夫です。あと、都会の駐車場はとても高いです。東京では駐車場が1ヶ月3万円から5万円です。3万円から5万円。毎日美味しいランチを食べられる値段ですね。高いですよね。ところが、田舎は全然違います。
私は徳之島で育ちました。鹿児島にある小さい島です。徳之島ではバスは1日に数本だけです。数本。数本は3本か4本ぐらいです。電車はありません。なので、車がないとどこにも行けません。不便です。スーパーにも行けません。病院にも行けません。田舎では車は足と同じです。皆さんの国はどうですか？車がないと不便ですか？で、日本で車の免許を取る話をしましょう。日本では教習所というところに行きます。教習所、わかりますか？車の運転を練習する学校です。高校を卒業した後や大学生の時に行く人が多いです。1ヶ月から2ヶ月かかります。私も20歳の時、教習所に行きました。もうすごくワクワクしました。ワクワク。とても楽しみでした。なぜかというと、車の免許を取ると自由にあちこちに行けるからです。島のどこにでも行けます。海にも行けます。友達の家にも行けます。田舎の若い人にとって免許は本当に嬉しいものです。あと、バイクも人気です。通勤に使う人もいます。ですが趣味でツーリングをする人もいます。ツーリング、バイクで旅をすることです。春は桜を見ながら走ります。秋は紅葉を見ながら走ります。とても気持ちがいいと思います。で、最後は自転車の話です。皆さん、自転車は好きですか？日本では自転車に乗る人がとても多いです。通勤や通学に使う人もいます。買い物に使う人もいます。自転車はガソリンがいりません。お金がかかりません。で、運動にもなります。体にもいいですね。ちなみに日本語では自転車のことをチャリとも言います。チャリ、チャリンコとも言います。友達と話すとき、自転車よりチャリを使う人が多いですね。例えば、チャリで行こうと言います。カジュアルな言い方ですね。覚えておいてくださいね。で、皆さんは自転車に乗りますか？日本ではサイクリングが人気です。サイクリング。これは自転車で遠くまで走ることです。趣味として楽しむ人がたくさんいます。ここで一つおすすめの場所を紹介します。しまなみ海道です。しまなみ海道、知っていますか？広島と愛媛をつなぐ道です。海の上に橋があります。その橋を自転車で走ることができます。本当に綺麗な景色です。左を見てください。海です。右を見てください。海です。キラキラしています。
太陽の光で海がキラキラ光っています。本当に綺麗です。しまなみ海道は約60キロあります。60キロ。フルマラソンが42キロなので、それより長いです。ですが、自転車なので大丈夫です。ゆっくり走って5時間から6時間です。実は私はまだサイクリングには行ったことがありません。行きたいです。本当に行きたいです。ですが、スペインにいるのでなかなか行けません。いつか絶対に行きたいです。皆さんも日本に来るとき、ぜひしまなみ海道に行ってみてくださいね。海を見ながら自転車に乗る。最高だと思います。はい、今日は日本の交通について話しました。左側通行、マナー、バスと電車の乗り方、タクシー、車、自転車、たくさん話しましたね。日本の交通は皆さんの国と違うことがありましたか？ぜひコメントで教えてください。例えば、私の国のバスは前から乗りますとか、タクシーのドアは自動ではありませんとか、皆さんのコメントいつも楽しみにしています。今日も最後まで聞いてくれてありがとうございました。このエピソードが役に立ったら、いいねとチャンネル登録をお願いします。では、また次のエピソードで会いましょう。いい一日をお過ごしください。またねー。